こないで。よいしょ。よいしょ。はい。いててててて。いててててて。はい。バレちゃった。え、バレちゃったね。髪切った。切った。はい。キンキンに冷やしたビールを、コップをキンキンに冷やしたので、今日は冷蔵庫に1本しかありません。これを飲んで。金曜日イエイって、いや OL でもないくせに何が金曜日だよって思うかもしれないけど、今日はお仕事頑張りました。よいしょ。はい、みんなビールの用意はいいかな。みんなビールの用意いいかな。だってイメチェンみたいな感じでモザイクかけてあのサムネやるのにな、インスタにもう投稿しちゃうかな、もうバレちゃうから。え、イベント中なのにさ配信しないのは良くないかなと。乾杯。いくよ、いくよ、せーの、金曜日お疲れ様、乾杯。あー、美味しい。今日はね、スナックマオだよ。今日はスナックマオだよ。どうやったらこうご飯を 見せることができるの。で、今日はココイチのカレー、また今日はっていうか今日もココイチのカレーです。よいしょ、買ってきました。じゃーん。今日は今日はね、ビーフカレー弁当、チキン煮込みとほうれん草とスクランブルエッグが入ってて、辛さは8辛にしました。今日の辛さは8辛です。ねえ、こまちゃんもしっこかうんこしないでよ。ねえ、ねえ、聞いて。こまちゃんね、なんか、真央がご飯食べようって思うと、なんか、おしっこかうんこすんのよ。どうだと思う？どう思う？そのことについて。そのことについて、どう思うかな、みんな。ん？ん？今日もここ、あのね、一回ハマると同じもの。で、納豆のトッピングは、やると140円ぐらいしちゃうから、普通に買ってきたら59円だったの、3個入りで。そっちの方がお得でしょ。だから別でやる。私はすごい節約家なの、ケチな節約家なんで。お金って大事じゃん。ん、ねえ、くさーい。ねえねえ、似合ってる？ねえ、この髪型似合ってる？どう？うん、似合ってる？最低だよ、こまちゃんは。ビールを飲みながら。うまっ。何？似合ってて可愛い。どっちがいい？どっちがいい？前とどっちがいい？ん？私も天使に癒されましたよ。ほっこりします。心が綺麗な気持ちになるよね。よいしょ。私のくすんできてしまった心がね、天使を思い出すと浄化されます。ショートが好き、今のが好き、どっちも似合うけど、長いのも好きだけど。え、肘怪我した。転んだ、普通に。バカだよね。っていうわけで、いただきます。まずは普通にご飯を入れて、こんな感じで入れて食べ、いただきます。うん、うまっ。うん、みんな何飲んでんの？うん、あー、おいしい。混ぜてトッピングする。え、どっちがいい？いつもと。おおお、あふれたあふれたあふれた。お、セーフ。あ、もったいない、一杯しかないのに。
もったいないじゃん、一杯しかないのにな。よいしょ、うん、よいしょよいしょ、おいしい、うん、うまい、おいしい。こうやって食べる、うん。スクランブルエッグで食べたかったんだよね。いやでも明日ひまぷりのお披露目イベントに行かなきゃ、だからさ朝11時からスタートじゃん、なると遅刻できないから。うん、おいしい。明日お時間ある人来てね、ぜひ。無料だから、無料だよ。ちなみに今日は YouTube のイメチェン撮影、イメチェン撮影をした後、YouTube のイメチェン撮影をした後、醤油とからし入れようか迷うな。一回なしで食べてみよう。 YouTube のイメチェン撮影をした後、唐揚げちゃんがプロデュースしてるあげもんっていうアイドルの子たちと7月23日に MC するんだけど、アイドルイベントのその時にあげもんちゃんが出るんだけど、そこに立って私もそのアイドルの子たちと一日アイドル体験するから、そのレッスン1日目に行ってきて、1日目のレッスンの様子の動画も YouTube で撮ってきた。今日はハードに動いた。その後内見行ってきた、新しい家の。うん、納豆最強、美味しい納豆。いや納豆美味しすぎる。納豆とカレーって最強だよね。何？カレー納豆水。あ、だるまありがとう。もふもふさん、浜の一番星さん、もふもふさん、もふもふさん、ありがとう、ありがとう。え、そういいよね。ダンス、唐揚げちゃんが今まで見た中で一番踊れてるって言ってた。うん、7人しかいないからめちゃめちゃ目立つのよ、1人が。で、唐揚げちゃんが気を利かせてくれて、私のことをすごいいい立ち位置にしてくれちゃったから、なんか落ちサビの歌詞まで私にくれちゃったから、頑張んないと悲惨なことになっちゃって恥かきたくないじゃん。うん、めちゃめちゃ頑張った、大変。うん、アイドルって大変だって思った。アイドル大変だよね、アイドル。よし、タレは入れない。納豆も変えておいて。何？おーちゃんがそれ言うか知ってるでしょ、センター。うん、そう、でももうみんな、明日さ、イベント出るときさ、ひまぷりのイベントで、どうせみんなと写真撮ってさ、みんなツイッターに載せていいですかって多分聞いてくれると思うからさ、え、載せないでとか言いにくいし、もう今日インスタで公開しちゃおうかな、先に。わあ、うまい、おいしいです。もうビールないわ、早いね、やっぱ私。ちょっとずつ丁寧に食べます。蜂からもあんま辛くないわ、思ったけど。
美味しい。うん。飲んだくれさん、今日は金曜日だよ。飲みなよ。ご飯は標準だよ。別に多いサイズを頼んだわけじゃない。大盛りにしたとこだったけど、すべて大盛りでって言いたいところをグッとこらえて、ダイエットだって思って標準にしました。偉いでしょ。それはちょっと褒めてほしい。最近48キロ。ココイチって店によって辛さに差があるんだ。知らなかった。8から余裕だわ。最近カレーか、ココイチのカレーか、激辛スンドゥブしか食べてない。蒙古タンメンも食べたわ。わあ。最近もうね、ココイチかスンドゥブが大好き。ウーバーじゃない、テイクアウトしてきた。帰りにテイクアウトしてきました。えらい、そういうとこ。ウーバーしないでテイクアウトしたとこ、えらい。えらいでしょ。そういう小さなとこちゃんと節約してるの、えらい。だからウーバーじゃない代わりにいっぱいトッピングした。でも納豆とかのトッピングは自分でできるから、トッピングじゃなくてわざわざコンビニ行って買った。偉いね、そういうとこ。もうめちゃめちゃ偉いね。美味しい。浜野の一番星さん、ハートありがとう。もふもふさんも、だるまありがとうね。ありがとう、みんな。ドキキャンさん、星ありがとう。私本気で今1位目指してます。カラオケの曲感になりたい。似合ってる？これどんなぐらい可愛い？ね、前の髪型とどっちが可愛い？またさ開いてる。270万ポイントになってる。やばいじゃん。あー、うまい。おいしい。2本買ってくればよかったな。今日は1本とか思って1本しか買ってこなかった。やらかした。ちょっと物足りない。今日は1本とかするんじゃなかった。美味しい。歌う予定ある。合う。美味しい。歌う予定あるよ。美味しい。明日ひまぷり2期生のお披露目イベントに行きます。私多分 MC なのかな。 MC として出ます。
美味しい。うん。うん。好きな女友達できたからいつか一緒に。え、嬉しい、ありがとう。あ、ゆりさんっていう人でしょ。ハニコンで DM 来てた。ファンクラブから DM 来てた。ゆりさんでしょ。もうビールなくなっちゃった。最近野菜不足な気がするけど大丈夫か。完食、ごちそうさまでした。わあ、美味しかった。なにこまちゃん、また邪魔しに来たの。あんたは邪魔大好きなんだから。邪魔しないで。かわいい。ふるさと納税いいね。髪切ったの。そうなの。え、まだ髪切ったこと秘密にしたかったんだけどバレちゃった。どう？お腹いっぱい。お腹いっぱい。もうビールもこれしかないよ。あー寂しい。もう一杯なんか飲みたいな。でも飲むお酒がねない。うわー美味しい。うん、氷もないし、なんもない。美味しかった、はあ、ごちそうさまでした。水飲もう。え、8からそんな辛くなかったな。そういう時のために果実酒。あ、いいね、果実酒つけたい人生だった。果実酒を。え、どんな感じ、どっちがいい？え、ゴアマは無理、甘すぎて無理。はじめまして。うん、ウォーターサーバーだよ、うち。かわいい。ほんと？え、嬉しい。ショート好きなんじゃない？そう、少しっていうかだいぶ若返った気がする。少しじゃないよ、だいぶ。こんな感じ、こんな感じ。きた。お腹いっぱい食べたね、こまちゃん。食べた、食べたね。だいぶ若かりたいじゃん。ゆうやんさん、ありがとう、かわいい。
んばんは。ありがとう。ショート似合ってる。意外と小食なんですね。もうね、最近はダイエットしてるからね、こんなぐらいで十分です。大食いなんかじゃございません。こまちゃん、うん、十分。あー、腰が痛いの。 HIV ラバーさん大丈夫？はあ、いっぱい食べたことだし歌いますか。今何時だろうね。うん、こまちゃんそんな顔して可愛いんだから。もう可愛いんだから、可愛いじゃん。こまちゃんのこと見せよう、みんなに。よし、今日もこまです。今日もこまちゃんインってしてる。嫌だってしてる。こまちゃん、やだやだ、なんで嫌なの、なんで嫌だって言うの。よいしょよいしょ、こまちゃんいくよ。で、なんでそうするの、いくよ。やだ、なんでそうするの。なんでそうするの、ひどいよ。なんでそうするの、なんでそうするの。やだって。コマちゃん、コマちゃん、うん、やめろ。コマちゃん、ゆな、ゆな、ゆなな、うん、やだ、みんなの前でそうやっていい子キャラしないの。私辛いですみたいな。みんなの前だからって、こまちゃんそうやってね、みんなの前だから、私いい子にまおちゃんにいじめられてますって。明日イベントなのに顔引っかかれて泣いてる姿が見えます。こまちゃん、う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 ん、見て、なんでそうするの、うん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 。かわいいでしょ。はじめまして、とうわさん。なに、うん、今日も挨拶して。こんばんはです。目つき悪いよ、こまちゃん。うん、こんばんはですって挨拶して。ほら、たかさんありがとう。井口こんばんはですって挨拶して。ほら、はい、痛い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 じゃん。痛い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 。今鼻噛まれたの見てた人、思いきし鼻噛まれた。うん、見てた、痛かった、やられた。思いきし鼻噛まれた。鼻噛んだね、鼻噛んだね。うん、うん、思いきし鼻噛んだ。うん、鼻かんだ。うん、鼻かまれた。もう無理だ。うん、ごめんなさいわ。みんなの好きな真央ちゃんのことを噛んでごめんなさい。駒尾が悪かったです。ごめんなさい、ごめんね。かわいいでしょ。私こんばんは、困った、こんばんは、困った、こんばんは、困った。私が悪かったです。私が悪かったです。お口についてる、拭かなきゃ。コマ拭くからバイバイ。もう一杯飲みたかった、うんうん、お酒が飲みたい。プレザーかな。
ヤギメリーさん仕事しながらなの。いや飲みすぎてもね良くないからこういうの。よいしょ拭き終わりました。よいしょ。リップでもあったかしら。ビールないのか。早いな飲み終わるの。寂しいな。コマのじゃないよ。よいしょ。かな。どう思う？うん。うん。ここ間に合わかんない。井口真央だ。今日まで来てみた。1階がコンビニなんだ。めちゃめちゃ便利だね。いや私もさ食べたいとこなんだけどさ。飲みたいとこなんだけどさ、そう。ドキキャンさんありがとうございます。ありがとうございます。もう食べたのよココイチのカレー。こんばんは、まおちゃん久しぶりって。久しぶり中島一号さん。大子さんこんばんは。歌うか。もう一杯買ってくればよかったね。502杯でちょうどよかったね。そうだね。よいしょ。じゃあこれ。風の強さが
さんもしなきさん、HIV ラバーさん、飲んだくれさん、飲んだくれさん。やっぱ太田はさすがだなって、失礼なこと言わないでよ。福ちゃん、だるまありがとう。村人さんも、流れ星ありがとう。頑張りましょう。頑張ります。だだだだのむむむむむ、お酒が欲しいな。お酒が欲しいな。福ちゃん、だるまありがとう。ゆみこさん、まつりありがとう。ここはスナックなおだよ。ここはスナックなおですよ。ゆらみこさん、まつりありがとう。もしもあなたと会えずにいたら、私は何をしてたでしょうか。平凡だけど誰かを愛し、普通の暮らししてたでしょうか。時の流れに身を任せ、あなた
姫さん流れ星ありがとう、飲んだくれさん流れ星ありがとう、村人さん音符ありがとう、オオカミさん花束ありがとう、星なぎさんハート、飲んだくれさんありがとう、 HIV ラバーさんミラーボールありがとう、浜の一番星さん七夕ありがとう、飲んだくれさんもミラーボールありがとう、福ちゃんもだるまいっぱい、星なぎさんもハートありがとう、 HIV ラバーさんありがとう、本当にみんなありがとう、ありがとう、パチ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 、飲んだくれさんパチパチありがとう、パチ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 、飲んだくれしてる時に私の映像ってめちゃめちゃちょうどいいでしょ、一緒に飲んだくれよ、私ももう一杯だけ飲んじゃおうかな、どうする、アイフル、どうする、どうする、どうする、ちょっと待って、時の流れに身を任せ、あなたの色に染められ、一度の人生それさえ、でも金曜だけど明日私仕事なんだよね、そう仕事、ひまっぷりのなんか OL じゃないから月から金とかあんま関係なかったっていう、祭りありがとう、由美子さん、あなたの色に、明日って何時にどこですかって今聞いてみた。それまだ確認してないのやばいよね。1時半起きってどういうこと、なんどっちの1時半、あれのこともいらないわ、髪切ったのすごい切ったでしょ、秘密、まだみんなに言わないで、これは秘密だから、もうちょいなんかが食べたい気分なんか、深夜1時半に毎日起きてる、どんな仕事なの、本当に井口さんって、本当に井口さん髪の毛切ったから私じゃないみたい、私だよ、そばにおいでね、こんばんは、まあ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 、ちょっと歌おう、スナック系の曲で今日は攻めます。
仲良くなってきたイヤホンで話しにしてた。8時ぐらいに寝に入るんだけど、この配信8時に寝んの早くない？そしてそんな面白い、嬉しいな。帰れない家、あなた欲しいものはないの。Yeah.
オカミさん、エチャビラバさん、星なぎさん、ありがとう。ウロロジストさん、だるまありがとう。ありがとね。あなたに。よし、9時になったからもう一杯だけ飲もうかな。ウロロジストさん、ありがとう。いっぱいだるま、嬉しい。だるま懐かしい、ありがとう。ありがとう、だるま100個もありがとう。嬉しいな、嬉しいな。愛してるとつぶやいて。よし、飲んだくれるぞ。飲んだくれさん、頑張って。あのね、こないだ飲んでたあれがある。千年の眠りがちょっと余ってるかなっていうぐらいですね。あとはないかな。千年の眠りか、ウイスキーがあるから核ウイスキーか、獺祭があるから獺祭かみたいな。でも全部氷がないから、氷がないと美味しく飲めないっていうね。あ、でも私は美味しいお酒の飲み方を一個だけ知ってる。覚醒酒を一個だけ知ってる。最強の怖すぎるメニューを教えてあげようか。村人さん、ありがとう。いや違うのよ、千年の眠りあるじゃん、うちにコーヒーもあるの、豆乳あるから。なんだっけ、ソイラテ焼酎っていうものが作れる。ソイラテ焼酎が作れる。ソイラテ焼酎です。いや、あと1杯って決めて飲んだら絶対明日に残らない。2杯だけじゃ明日に残らない。そう、明日何時なんだろう、落ちやで落ちやで。友達と飲みたいな、飲みに行きたいな、お酒飲みたいな。私と飲んでくれる友達がいなくて、いなくて。みんなさ、結婚したり妊娠したり彼氏ができたり、いや、たまにしかない休みは私じゃなくて彼氏と過ごしたいねって。浜の一番星さん、ありがとう。ハート、ゆうやさん、ありがとう。いや、明日イベントでお酒飲まないよ。ひまわりプリンセスっていうめちゃめちゃ清楚なアイドルのイベントだよ。そこの2期生のお披露目だよ。飲むわけないじゃないか。そうだよ、うん、私も絶対28までに結婚してみせる。いや、でも結婚が幸せって見えないけどね。もう結婚した友達が旦那の浮気があっていっぱい LINE 来てるよ。絶対幸せとは思いません。私は結婚というもの、うん、あなたのそのセンスなのアンバサダーでして。そうそうそう、アンバサダーなの。ちょっとだけ差が縮んだ、うん、緊急事態宣言最悪だよ。本当だよ、緊急事態宣言嫌だよ、邪魔だよ。結婚はゴールじゃなくてスタートだからね。確かにそうだね。地獄の始まり、そんな高いね。井口真央のリアル配信見られるのにスナック萌えにしたら、そうした方がいい。スナック萌え、でもスナック真央ってわけでもないね。ここはまだ、ここはただ井口真央のリアル配信部屋でたまにスナック真央ごっこしたりするだけ。葉山夏美ちゃんと仲良しなんだ。そうなんだ、初見ではないねえ。今っぷりの子が真央ちゃんってつけたツイートにいいねしてくれてて、真央ちゃん愛されてるなって。うれっぴー、うれっちーね。それはなんかコマちゃん消えたんだけど、コマコーコマオ、井口コマオ、どこ？
静止。こまちゃん多分あっちで寝てる。髪切った秘密ね。これ YouTube で公開したかったのにさ、配信で割れちゃった。髪切ったことは秘密、秘密です。秘密にしてくださいませ。髪切ったことは秘密です。よいしょよいしょ。二人愛し合ったこと、どんなに我慢くらい愛もあるものなど、ナナナナあ、こまちゃん、そんなとこにお利口さんしてたの、あなた。お利口さんしてたの？うん。可愛いんだから。ねえ、お利口さんしてたの、そこに。なんで？なんで？なんで？うん。なんでなの？なんでなの？いいっす。お利口さんしてる子がいました。ん、今日でバレた。してぶる YouTube の投稿もあれゴミ箱の上にお利口さんしてた。で、なぜカメラの前だとさ、こんな私なされるがままですみたいな感じなの。私嫌ですよみたいな、意思ないですみたいななんでこんなカメラの前だとさ、あんたこんな感じなの。魂抜けてますみたいな怒っちゃってさ、こまちゃん、顔よ。セブネがいき。こまちゃん。いける。絶対一目指すにゃ。一目指すにゃ。一目指すにゃ。気の顔を控えってことで、うん、さすがごめん。上狼赤フパークって
どこなんだろう。ちょっとアクセス見てみよう。結構遠いのかもしれない。結構遠いのかもしれない。遅刻はできないね。遅刻はできない。明日ひまぷりのイベントに行くよ。こまこやめなさい。こまお。うん、8時には間に合う。8時には、うん、8時から22時。え、可愛いんですけど。本当可愛い。嬉しいんですけど、え、嬉しいんですけど、え、可愛いとか言われて嬉しいんですけど、お酒飲みたいんだけどさ、飲みたいお酒がないんだよな。正直それ、それ、それ。どうしようかな。なんだよ、いっぱい連絡来るとか。なんだ、飲みたいお酒がないんだよね。幸い飲みたいお酒がない。不幸中の幸い。今日は金曜日ということで、まおちゃん特製革命史をお教えしましょう。え、ショート好きなんだ。ハッピーケイタさん、全然そんなイメージないけど、まずここに、まずここに、とりあえずみんなに心配されるから水を飲むか。こんばんは。みんな、マオは絶対1位になりたいからね。まだ諦めてないよ。1位になりたい。まずここに千年の眠りを入れます。くそ、くそって言ってた。お酒の匂いする。千年の眠りをこのぐらい入れます。そしたら無糖コーヒーの出番。無糖コーヒーをこんなぐらい入れます。うーん、明日も連絡先生と私なりに歩いてく。あなたに会いたくて
調整豆乳を入れる。この調整豆乳なんか粉っぽかったな。ちょっと混ぜよう。入れたら、うん？髪切ったよ。似合ってる？で、で。で、マドラーで混ぜる。混ぜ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 したら飲んでみる。え、イメチェンで髪切ったの。邪気を落としてきた。 YouTube のイメチェン企画で切ったはずなのに、公開前に配信とかイベントでみんなにお披露目するっていう。で、こうやって髪の毛結んだら分かんないかなって思ったんだけど、結べる長さでもなかったっていう、そういう感じ。よし、いただきます。乾杯。お、飲みやすいね。うん、やっぱ飲みやすい。飲みやすいよ。もうちょっとこの豆乳入れよう。デザートにぴったりじゃん。うん、これはコーヒーちょソイラテ焼酎だよ。ソイラテ焼酎です。ねえ、ソイラテ焼酎って知ってる？え、知らないの？え、明日佐藤瀬さん、ま、結構焼酎入れすぎた声。こっ知らない。お酒集中ね。髪切った方が似合ってる。唐揚げちゃんに若返ったって言われた。若返った。でも目の下のクマがどうしても気になる。どんなに愛しても。マドラーかわいい。これは親友と二十歳の時にグアムに行った時に、グアムのアウトバックスってハードロックカフェでもらった。うん、24歳ぐらいに見えるよって。全然嬉しくないんだよね。もう22歳ぐらいに見えるって言ってくんないかな。雪が燃えてこの街ごと飲み込んでしまう。
ね、今さ真央がさめちゃめちゃいい気分で歌ってたらさ、ばあちゃんから電話来てさ中断されたんだけど、え、ね、今真央配信してるんだからさ電話かけて。170万だよ。ひびちー。1394人で頑張っても厳しい。頼りない僕は寝転んで猫になったんだよな君は。視聴者のソースを増やすしかないな。ね。みんなツイッターで宣伝してください。こんばんは。第1回目は4000人見てたから星ありがとう。さて帰るか。気をつけて帰ってね。どこから帰るの？自分も昨日から増えた一人だけど、飲んだくれさんはどうやって配信を見つけたの？ありがとう。ほおいんさん、星ありがとう。ありがとうね。こまちゃん。こまちゃんなんか最近おじさんみたいだよ。なんか佇まいおじさんみたいだよ、こまちゃん。こまちゃん、なんかおじさんみたいだよ。どうもありがとうございます。こまちゃん、高速道路のパーキングエリアから帰るの。気をつけて帰ってね。もともと YouTube 見てたんだけど、そっかでしょ。飼い主に何言っちゃってんの。
何言っちゃってんの。じゃあまた明日ね。ヨーロッパさん明日最終日だからちゃんと来てね。バイバーイ。明日は大事な日ですよ。バイバイ。それではバイバイ。あと30分。金曜日の夜のこの時間、みんな井口を見習って飲みに行ってるのは宣言発令直前だし、あ、まだ宣言出てないんだ。もう出ちゃったのかと思った。でね、宣言出すの本当やめて。ね、緊急事態宣言本当やめてほしい。やだよ。明日以降はもうしない。するよ。引き続きするよ。日曜日もラジオの後しようかなって思ってるよ。引き続きするよ。全然余裕でするよ。全然する。また次も。こまちゃん寝てんじゃん。こまちゃんごめんねって寝てる。こまちゃんこまお、どんな寝方してんのあんた。かわいいんだから。もうかわいいね、こまちゃん。間抜けなんだから。こまちゃんおいでよって感じです。明日はラジオは普通に収録してある。明日のラジオは収録してある。緊急事態宣言発令されるとみんな家にいるから休みてくれるから。確かにそれはありがたいね。でもさ、私が普通に飲みに行けなくなるじゃん。取り気も全然いけないじゃん。もう、はあ、私の好きなチェーン店はさ、もう絶対やらないしさ、もうせっかくの20代を緊急事態宣言で無駄にしている気がする。いいのかこれで。せっかくの20代、残り少ない20代。かぶってるのよ。え、家で飲んで配信で盛り上がればいいじゃん。もうそれしか。でも飲みすぎるとみんなに怒られるんだもん。だってみんなが心配するんだもん。みんなが心配してくるんだもん。だってなんか短くしすぎたかなって思っちゃうんだけど、大丈夫かな。また被っちゃう。だって明日22時までだから、イベントがちょうど9時半からだから被っちゃう。明日高校3年生とか考えるのに渋滞とか大したことじゃん。でも高校3年生とかどうせお酒飲まないじゃん。居酒屋のバイトだから緊急事態宣言つらい。いっぱい飲みに来てほしい。だよね。1年打った次の日疲れて広い家で横になってた。やっぱ怖いよね。ちょっと特に若い女性ワクチンの副作用激しいっていうし、ちょっと怖いなって思っているところだよ。うん、うん、ちょっと毒怖いよね。お疲れ。眠い。君がいなくなった日にもこまちゃん、私お手洗い行ってた。お酒飲まないけど友達と遊べないし、旧友の顔も見られないの寂しい。まあね、まあね、そうだよね。私は打つよ。打つんだけどね。私はまだ9時半だよ。もう眠いの。うん、今日早起きしたから眠いの。ね、差がどんどん開いていく。280万ポイントやばいじゃん。明日1位になれる？ココイチ、オイラは10から食べますよ。そうなの。明日1位になれるかな。ダメだ、2位との差が。1位になれるかな。諦めたらそこで試合終了ですよ。諦めなければいけるはず。明日いきなり大人数来るかも。みんなマスクしてるから先生の顔も同級生の顔も覚えてないとか、ほんとかわいそう。そんな覚えてないとかある？ウロロジストさんかわいい。20個もありがとう。
わーい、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 覚えてる。ウロノジストさんかわいい、またありがとう。ウロノジストさんかわいい、いっぱいありがとう。40個もありがとう。ありがとう。かわいい、かわいいの、君がいなくなって。ちょっとトイレ行ってきていい？トイレ行ってきて。マスクして目だけ見えてるけど顔の印象覚えてると思う。どうなの、どうなのかわからない。ママの一番もいいじゃん。ハートありがとう。トイレ、トイレに行っといれ、ね、トイレに行っといれって言ってる先生いたな。先生トイレ行きたいです、トイレに行っといれって言ってる先生いた気がするな。トイレに行っといれ、トイレに行っといれ。ボリュームを上げて待ってます。最低かよ、最低かよ、最低かよ曲、うん、じゃあ私も適当に歌を流していく。うん、流れないように。何にしようかな。これ歌ったこと、
のまま歌い続けます。何がいいかな。懐かしい、わからない、わかるかな、わかんないかな。何がいいかな。何があるっけ。どんな歌歌ってたっけ。カラオケ行ってたのが昔すぎて忘れちゃったよ。え、どんなのがあったっけ。何があったっけ。みんなの意見を聞こう。ブチブチブチ。何があった、何があった、何がありました。覚えてる、覚えてるとか言っても覚えてないか。何がいい、香水か。歌ってないもので、歌ってない。マオが作った覚醒酒美味しくなくて、なんか嫌な、やっぱ飲めない。美味しくなかった、マオが作ったやつ。なんだっけ、どんな歌があった、忘れたよ。あ、ナウシカ覚える。まだ会いたくて会いたくて会いたくて。西野カナさんですね、西野カナさん、西野カナ。キスハグ、西野かな、キスハグって何、いろいろ懐かしい。どれだろう。あ、めちゃめちゃ懐かしいのが、え、これ知ってる？これ知ってる？結構昔。これ知ってる人。
ったの飲んだくれさん。ドライフラワー歌ったっけ、まだだっけ、忘れちゃった。ボーナスに得てずぼの声の
よし、今日もランキングを、今日は1位、今日も1位、 HIB ラバーさんありがとう、2位ウロロジストさんありがとう、3位飲んだくれさんありがとう、4位オオカミさんありがとう、5位ふう、オオフーインさん、オオフーインさんありがとう、6位ヨーロッパさんありがとう、7位ローリングさんありがとう、8位オールライト、オールアウトさんありがとう、9位北坊さんありがとう、10位のんのさんありがとう、っていうことで、ライブ累計うーんかなーかな、っていうわけで、鳳凰院さんね、難しい鳳凰院さん、そしてウロロジストさんかわいいありがとう、狼さんもくもありがとう、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。明日最終日8時から配信します。絶対絶対絶対1位になって、空鉄の極寒 CM で私を歌わせてください。歌えるように私も頑張ります。というわけで明日の21時にお待ちしてます。バイバーイ。